つもご視聴ありがとうございます。こんにちは、おしんちゃんこと小瀬あやです。本日は上越妙高にあります豚汁立花さんにお邪魔しております。店名の通り豚汁がすごく美味しいと有名なお店なのですが、前からねすごい行きたいなと思っていたんですが、まだ来たことがなくて、今回初めて来ることができました。いろいろな方から聞いたお話によると、なんかもうね、豚汁だけでご飯がすごい進むとか、具沢山で美味しい豚汁だとか、他にない味だとか、すごいね気になる食レポをいろいろ聞いているので、すごく楽しみです。本日はこちらの豚汁定食大盛り、ご飯大盛りと、あとね、他になかなかないと思うんですけど、豚汁のラーメンがあるんですよ。本日はその豚そばっていう豚汁のつけ麺みたいな感じのものと、豚汁ラーメン、この3つをいただいていきたいと思います。じゃあこちらが噂の豚汁です。すごい、結構もう見るからに具沢山、はい、もうすごいね、すでに豚汁のいい香りがしているんですが、早速いただいていこうと思います。ではでは、いただきます。豆腐とか具材とか、早速やみつき。しっかり甘いんですけど、白味噌も効いていて、玉ねぎの甘みと白味噌がすごい感じるのかな。大きな豆腐も入ってます。茹でてきました。豆腐がすごい甘くて美味しい。美味しい。これは絶対食べに来てほしい。なるほど、なんかもうみんなが美味しいっていう理由が分かりました。すいません、豚汁大盛りと缶ゼリーお願いします。はい、豚汁に缶ゼリー合いますよね。あんまり合わせないです。味の濃くなっちゃう。じゃあ豚汁だけにします。はい、豚汁だけにします。はい、ありがとうございます。2杯目の大盛り豚汁です。この豚汁も本当水筒に入れたい。豚汁っていうと結構里芋入ってたりとかごぼう入ってたりとか、なんか具沢山のイメージもあるんですけど、大根入ってたりとかですかね。あと玉ねぎと豚肉と豆腐、本当シンプルです。これは絶対ラーメンでは豚そばとラーメンが楽しみすぎます。ありがとうございます。豚そばも大盛りの麺も大盛り、ありがとうございます。はい、じゃあこれ食べちゃって。はい、すごい。豚そば大盛りです。大盛りは麺 1.5 玉、豚汁の台がつきます。
これ多分立花さんの豚汁だから仕事の合うんだろうな。他の豚汁と合わせてもちょっと違うかもしれない。はい、ありがとうございます。やっぱりこの玉ねぎがすごい決め手なんだわ。ごちそうさまでした。ありがとうございました。豚そば大盛り完食です。いやすごい美味しかった。これはね多分立花さんの豚汁だからこそできるつけ麺です。美味しい、めちゃくちゃ美味しい。そう、豚汁ラーメン大盛りです。ラーメンにはねちょっとすりごまがかかってます。また違った美味しさです。去年は食べたことあったんですけど全然違います。本場は違うわ。ごちそうさまでした。あ、本当に美味しい。ここでしか食べられない、ここでしか食べられない味の豚汁でした。すごい本当に美味しくて、なんかぜひぜひこれはもうわざわざ食べに来た方がいい豚汁です。豚汁普段、まあ、多分普段なかなかよし豚汁食べに行こうってならないかもしれないんですけど、これ一回食べたことある人ならなります。豚汁ラーメンと豚そばとかもね、立花さんの豚汁だからこそ成立するラーメンなんだなと思いました。ぜひぜひ皆さん食べに来てもらいたい。いかがでしょうか。ここまでご視聴ありがとうございました。このチャンネルが良いと思ってくださった方はグッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いします。バイバイ。